皆さんこんばんは、山際でございます。私ゴリラの研究者なんですよ。こういう実は猿学って言いますかね、霊長類学というのは京都大学発の学問でございます。なんでこれ世界的に広がったかというと、我々霊長類学者は猿の顔を一つずつ覚える、これ個体識別っていうんですが、それを始めたわけですよ。今西欽治先生という偉い先生がいらっしゃってですね、お前ら猿になってこいと言ったわけです。で、猿の群れの中に入って一生懸命顔を覚えて一頭一頭に名前をつけて、はい、なんとかさんがこうした、なんとかさんがあした、番号じゃなくて名前をつけて、名前をつけた猿がどういう行動をしたかを逐一記録をしていって、猿の生活の記録をまとめて、あ、猿の社会はこうなってるんですということをやった。これを学問にしたわけです。その時に実は私もそういうことをして、ニホンザルとこのゴリラを覚えたわけですけど、個体識別をどうしたか、顔で覚えたんですよね。で、つくづく今回顔という題名でシンポジウムをやることになって、そのことを思い出したら、顔で仲間を識別しているのは人間だけじゃないか、猿だって顔で覚えてないですよ。後ろ姿を見ただけで分かりますから、あるいは犬や猫だったら匂いを嗅いだだけで分かりますから、しかも彼らの顔ってそんなに一つ一つ違うわけがない、鳥だってそうですよね。あ、何鳥って分かるけど、なんとかちゃんって覚えるくらい個体違って見えないですよね。人間というのはどこからか進化の段階のある時点から顔ということをものすごく意識し始めた。これがね、ちょっと注目してもいい話なんじゃないかと思います。顔で、顔を相手と向かい合わせるとなんか変な気になるわけですよ。だから逆にこういう仮面というものをつける必要が出てきたんじゃないか。つまり日常的な顔っていうものをそこから取り去って新たな世界に入るパスポートを手に入れたというのが仮面の世界だと思います。あるいはその顔を使ってさまざまな世界を演じるってことを始めたんだと思うんですね。しかもそれはかなり新しい時代だと思います。でもそんなになぜ我々顔に注目するのか、皆さん猿の惑星って見たことある方はちょっと手を挙げてください。最新の猿の惑星ありますよね。ずっと昔に遡って、なぜ人間が絶滅して猿の惑星になっちゃったのかっていうことをいろいろ事細かに解説している映画が最近2本出た。で、あれはですね、医学実験用に飼ってたチンパンジーが突然変異を起こして言葉を理解し、言葉をしゃべるようになっちゃったと。で、それが、他のチンパンジーやゴリラやオランウータンを率いて人間に向かって自分たちの権利を訴えるような、そういうストーリーなんですけど、その突然変異を起こしたチンパンジー、これ覚えてらっしゃいますか。目がね、白目なんですよ。白目があって人間の目なんです。チンパンジーの目をよくご覧になるとお分かりになると思いますが、黒目なんです。全然白目がないんですよ。で、その目に対して我々は知性を感じないんです。ところが白目ができた途端に、つまり人間の目ができた途端に、あ、これは言葉しゃべるよなってすぐ思えるほど知性的に見えるんです。顔というのはそういうもんで、その顔の中で我々が一番注目しているのはその白目の目の部分だと思います。それがどういうふうに能とか漫画の世界では作られているのかなというのが私はとても楽しみで、今日のお話を聞くのを大変楽しみにやってまいりました。ぜひ皆さんもこの素晴らしいスタッフがどう、出演者がどういうふうなことを言っていただけるのか、そして最後にどんな話になるのか、楽しんでお聞きいただきたいと思います。では。